今日の飛行場、久しぶりに飛行場が使えるようになりました。今日は予報では雨でしたのでメンバーは少ないですね。離陸します。パワーがないみたいです。緊急着陸します。バッテリーを調べたら死んでたみたいです。離陸します。着陸します。もう一度離陸します。だからちょっと怪しいね。雨が少し落ちてきました。着陸します。離陸します。充電器もしないからね。着陸を撮影していませんでした。モーターマウントがバラバラになったアクロ機復活しました。離陸します。ソリム調整します。結構熱いまだ。エルロンがなかなか合いません。歪んでる。癖があります。アクロ機なのでそのまま飛行します。
安定感がありません。サーボが壊れているのかな。背面は大丈夫。なんか癖があるな。大丈夫？やばい、エルロンが効きません。なんかおかしい。なんとかちょっとやっちまった。サーボホーンが外れていました。あれ飛行機は無事です。あこっちからだよかった。離陸します。どれくらい？久しぶりに飛行機を飛ばします。エルロンは修理しました。もう外れないでしょう。大丈夫だろ？離陸します。あっちに行かんで。ホテルに行ったらダメだよ。おっと前。ターン。なんで？何言って？こっち。はい、ターンして。なんで？着陸は撮影していませんでした。何？着陸します。もっとできると思った。離陸します。
着陸します。ご視聴していただきありがとうございました。チャンネル登録もお願いいたします。終わり。